あなたの時間はあなたのもの。あなたの命もあなたのもの。誰にも奪うことはできない。不安になったら会いに来てね。ここにチョコタンの保健室。てってれー、生徒の皆さんこんにちは、チョコタン先生です。ここ渡辺 N オンラインハイスクールでオンライン保健室の先生をしています。この保健室はいわば心の保健室。全国津々浦々に暮らす生徒たちが心が疲れちゃったり、誰かに聞いてほしい悩みがあるなっていう時にフラッと立ち寄れるようなとなる場所を目指しています。さて今日も悩める生徒が来てくれています。なんと今回は先にプロフィールを送ってきてくれていて、こちらですね。穂高日和15歳、ひよたんって呼んでください。将来絶対に俳優になりたいから相談に来ました。おー、ひよりちゃんが来てくれたみたい。こんにちは。こんにちは。こんにちは。穂高ひよりことひよたんです。よろしくお願いします。ひよたん、よろしくお願いします。ひよたんは今日俳優になりたいっていう相談をしたくてここに来てくれたんだよね。はい、そうなんです。小さい頃から映画とかドラマを見て憧れてて、中学の時はずっと演劇部に入ってました。高校からは渡辺園のオンラインハイスクールに入学して、演技のレッスンも受けられるようになれて毎日楽しいです。わー、キラキラしてる。いいね、もう具体的に動けてるんだね。はい、絶対なりたいんです。ひよたんの話を聞くと夢に向かってものすごくいい活動ができてる感じがするんだけど、相談したいことって何なんだろう。それがその、私が住んでるところがすっごい田舎だったってことなんです。ほう。両親は説得してやっと高校から演技の勉強ができるようになったんですけど、まあ身の丈に合わない夢を持つのはやめろって言われちゃって、あと今のままじゃライバルにどんどん置いてかれてる気がしてしまって。どうして？だって都会にいたら感性はどんどん磨かれていくじゃないですか。舞台も映画も私の地元にはなかなか来ないし。なるほどね。なんかずっとここにいるだけでこう削られていくものがはっきりあって、だから東京に行きたい、んです。うん、分かった。このまま田舎に住んでいて夢を叶えられるのか不安なんだよね。そうだな、東京に行きたいっていう相談はご両親にはしたのかな。はい、大反対でした。ネットスクールぐらい習って許してもらったんですけど。なるほど、これは難しい問題だね。私だったらどうしたかな。ひよたんはものすごく物事をちゃんと考えられてる子だから、現実的な話をするとね、親御さんの問題はひよたんがなんとか説得するのがいいんだと思うんだ。やっぱりそうですよね。ただ説得って言ってもいろいろ方法はあると思うんだよね。ひよたんって今何年生ですか？今高1です。うん、高1でしょ。まだまだ無限に時間は未来はたっぷりあるから、その間ひよたんはいっぱい俳優になるための勉強をして、とにかく実力をつけていくの。そしてその様子を親御さんに見せ続けるの、ずっと。ただ見せるだけですか？そうそう、子供が本当に真剣に何かに打ち込んでる姿ってひよたんが思ってる以上に大人の心を打つんだよ。まずはそうしてやってみて、それでももしもまたうまくいかなかったら、何度でもまたこの保健室に来てやり方をその都度考えていこう。わかりました。まだちょっと不安かな。あの、どうしたら可愛くなくなりますか？うん、可愛くなろうってするのは悪いことじゃないけど、俳優って可愛かったらなれるって思ってる？え、そうじゃないんですか？そんなことないんですよ。ひよたんはもうめちゃくちゃ可愛いし、映画やドラマっていろんな人の人生をナチュラルに表現しなきゃいけないから、みんなキラキラしててもみんな全員美人可愛いとかでもおかしいよね。そうなんですかね。なんかあの、私焦っちゃって、結局私はこのまま田舎で頑張っていくしかないんだもんなっていうのがすごい怖くて、なんか SNS を見てても同い年の子たちがどんどん有名になって活躍してて、だから私も早く有名にならなきゃって思っちゃって。その不安はね、夢を持ってしまった人にはいつもつきまとうよね。先生もそういう風に思ったことあったんですか？あった、あった、大ありだよ。
私は東京出身で都会っ子ではあったかもしれないけど、でももう中学高校ともういじめられたり落ち込んで、私なんかもう消えたいって毎日毎日暗黒時代で、明日生きてるかもわからないみたいな、そんな心の状態で、でも好きなことをしたいっていうことを叶えたくて生き残りたいって思って必死にもがいてたな、そうなんですね。でも間に合いますかね、なんか頑張っても全部無駄になったらどうしようって。無駄になることなんて本当に1ミリもないって今すごく思う。私も今こうやってオタクですって活動してるけど、でも昔はただ好きっていうだけでオタクの世界、アニメとか漫画とかゲームとか、そうやって好きっていうだけでやってたことが今全部一文字ずつとか見た作品とか経験値になってるなってすごく思うから、こんな形で未来に役立つなんてその時は全然分かってなかったし、テレビに出るようになるとも思ってなかった。もう地下でもぞもぞしてたっていう感じだったから、本当に突然何か風が吹く日が来たりするし、どんなことも経験値になって将来の糧になるよって今は思うよ。そうなんですかね。迷って寄り道して、そしてひよたんだけの道を見つけていくんだと思う。よく成果が出ない人は間違った努力をしている人だっていう人もいるけど、そんなに一番最初から正解つかむ人なんてなかなかいないと思う、本当に。はい、つまりね、私たちが何を言いたいかっていうと、焦らないでねっていうこと。今はネットでバズればワンちゃんすぐに有名になれちゃう時代かもしれないよね。でももちろんそれも素晴らしいんだけど、すぐに今すぐ結果が出なくても自分の中で試行錯誤して努力を積み重ねてみる時間って大事だと思う。それに演技って人生経験がすごく出るものだと思うから、今地元で歯がゆい思いをしてるひよたんの気持ちでしか演じられない役とか作れない作品ってあると思うよ。そうなんですか。うん、レディーバードっていう映画とか、田舎コンプレックスの女の子の話なんだけど、監督のグレタ・カーヴィグの経験を元にしてるんだって。へえ、見てみます。ひよたんは自分で目標を持ってる人だから、いろんなこと言っちゃったけど、どうだったかな、嫌じゃなかったかな。全然全然嫌じゃなかったんですけど、なんかこうすぐ東京来た方がいいよって言われるかと思ってて。でも高1の時点で私そんなに考えられてなかった、マジで。なんかどうしようって悩んでばっかりだったから、そんなにはっきりと好きなことを明確に見つけられてて、考えられる夢を持ってて、それはそれだけでもう才能なんだよ。なかなか目標を定めるって自分との戦いだし、なかなか決められないものだと思うから。え、そうですか。ね、いろいろ不安になっちゃうのはわかるけども、今目標を見つけられてる自分にもっと誇りを持っちゃっていいと思う。はい、頑張ります。ね、そしていつか一緒にお仕事しましょう。きっときっとそんな日が来ると思うし、はい、今夢を教えてくれたから、それってゆったり書いたりすることって長い時間かけても叶うなっていうのも今は思うので、きっと叶うんじゃないかな。楽しみにしてるね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということで高校1年生の穂高日和さんからのご相談でした。将来の夢、わあ、これってすごいちびっことかに将来の夢何って聞くと意外とバシバシ答えてくれたりするんですよね。建築家になりたいとか、プリキュアになりたい、宇宙になりたいって、めちゃくちゃいろんな答えが返ってきて感動したんですけど、私もちっちゃい頃は漫画家になりたいってはっきりあったけど、でもだんだん、あれ勉強についていけないなとか、あれ私って憧れてるものがあるけど私じゃダメかもとか、思春期に突入するとネガティブモードに突入したり、でも好きなことは実はある、それでいいんだと思う。溜めて溜めて蓄積して、周りの人に何か言われても、誰かの夢、誰かの好きを否定することができる権利ある人なんて本当に一人もいないと思うし、で今ね、あの住んでる場所とかそういうのもあっても、まずはオーディションとかもオンラインで受けるとか、そういう形もあったりするし、で本当に本当に住んでる場所とか思ったら、もう今アルバイトだったりとかで貯金して上京しちゃうっていうのはすごくかっこいいことだなって思います。私はたまたま中野区に生まれてっていうこともあったおかげで芸能界って道もうそのまま入ったのかもしれないけど、 もし違うところに住んでたら、その上京してくる勇気もガッツもなかったなと思うので、上京して
やるっていう風に行動しちゃう人本当に尊敬してます。全ての人尊敬してます。そして夢の形って変わっていくものでもあると思うんだよね。日々の中で私はこれがやりたいんだっていう一個貫いてる人もすごいかっこいいとも思うし、あ、これも好きかもしれない、あれこれやってみたら楽しいかもって本当にどんどん増えていきました。もともと絵を描くのも好きだったし歌うことも好きだったし、だけどお芝居してみるの楽しいって30代になってからやっと知ったりとか、だから夢って一個じゃなくていいんだっていうのは日々落ち込んだり喜んだりこういう波の中にだんだんぐるぐると入ってきたりするものだから、とにかく今好きなもの、10代で見つけたことって一生ものだと思うし、10代で見つけたものを言葉に残したり紙に書いたり人に言ったり、そういう言霊が巡り巡って10年後に叶ったりも本当にあります。だから夢を否定してくる人のことは聞かないで、とにかくいっぱい大きい夢からちっちゃい夢までいっぱい見つけてください。深海に行きたいなってブログに書いた2年後に深海6500で5300m まで潜る機会をいただきました。そんな叶うと思わないよっていうこともバンと急に来る日があったりします。違う形で叶ったりもします。だから大丈夫、絶対絶対ちっちゃい夢も大きい夢もいっぱい叶えてください。応援してます。こんにちは、教務の河野です。渡辺へのオンラインハイスクールはネットで学び、ネットで表現し、ネットでつながることができるエンターテインメントの学校です。全国どこからでも芸能の勉強ができて、授業は何度でもアーカイブで復習できます。演技やボーカルなどの本格的なレッスンの他に SNS のフォロワーの増やし方を学べる特別カリキュラムも無料で受けられます。気になったらホームページをチェックしてみてね。